皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。中学校の計算問題、今回は平方根についてお話します。なお動画を見て、あ、役に立ったなって思った人いたら、ぜひチャンネル登録もお願いします。教科書では平方根ってこんな風に説明してあります。2乗して A になる数を A の平方根という。ちょっと分かりづらいので実際の数字を使って説明しますね。括弧1番、4の平方根、こう書かれていたら、2乗して4になる数は何ですか、こう質問しているんですね。パッと答えが出た人、2だと思った人、合ってます。でももう一つあるんですよ。2ともう一つはマイナス2です。2を2乗したら4になりますよね。ですから2乗して4になった数、元は2ですよね。マイナス2も2乗したら、これマイナス2かけるマイナス2、この数を2回かけているので正の数になって、答えは4になります。ですから2とマイナス2、この2つが4の平方根なんですね。正の数の平方根は必ず2つある、こういうことです。同じように括弧にも9の平方根とあるので、2乗したら9になる数、これを聞いています。答えは3とマイナス3です。この3とマイナス3、1つにまとめてプラスマイナス3と、こう書くことができます。括弧3番、25分の16の平方根、分数の場合は分母と分子に分けて考えます。分母は25ですよね。2乗して25になる数はプラスマイナス5、分子の16、2乗して16になる数はプラスマイナス4ですから、25分の16の平方根、これはプラスマイナス5分の4と、これが答えです。括弧4番、49分の36の平方根、これもこの3番と同じように考えます。分母の49、2乗して49になる数はプラスマイナス7、分子の36、2乗して36になる数はプラスマイナス6ですから、49分の36の平方根はプラスマイナス7分の6と、こうなるんですね。じゃあ2の平方根はって聞かれたらどう答えます？2乗して2になるぴったりした数はありません。そういう時には記号を使います。こんな記号です。これ根号といってルートと読みます。ですから2の平方根のうち正の方をルート2と、ね、この記号を使ってルート2、こう書きます。負の方はマイナスルート2、こう書くんですね。もちろんプラスマイナスルート2と、ね、2つを合わせてプラスマイナスルート2と、こういうふうにも表せます。括弧5番、7の平方根、2乗して7になるぴったりした数はないので、このルートを使ってプラスマイナスルート7、これが7の平方根というわけです。括弧6番、 0.1 の平方根、2乗して 0.1 になるぴったりした数、これもないので、ルートを使ってプラスマイナスルート0.1 と、こうなるんですね。分数の場合も同じです。で括弧7、5分の3の平方根、これ2乗して5分の3になるぴったりした数はないので、プラスマイナスルート5分の3と、こう表すんですね。ここでこれ分母からルート外して有理化しなきゃいけないんじゃないのと
あなたはまだここから先どんどん進んでるんですね。実はここはまだルートの外し方やりませんね。後で出てくるのでそれは心配しないでください。次8番ゼロの平方根、上から順番にプラスマイナスルートプラスマイナスルートプラスマイナスってきてるので、ここでもプラスマイナスって書きそうなんですけど、ゼロって正の数も負の数でもないでしょ。で2乗してゼロになる数はゼロだけなので答えはゼロ。ゼロの平方根は1つしかないね。プラスマイナスはつかないね。ゼロの平方根はゼロだけ。ここ引っかからないように気をつけてくださいね。今度はこれまでの逆、これを考えてみましょう。ルート A は2乗して A になる正の数、マイナスルート A は2乗して A になる負の数、こういう意味でしたね。ですからルート A を2乗したら A になるし、タッコの中にマイナスルート A、 これを入れて2乗したらこちらも A になると、こういうことです。これと同じようにこの4つの数字計算、9番はルート5を2乗したら当然5になりますよね。ルート5は2乗したら5になる数ですから2乗したら5になっちゃいます。10番カッコの中にマイナスルート3カッコで2乗、これ2乗したら3になる負の数、これを2乗していますからこちらは3になります。これ時々ね3を2乗して9って書く人いるんですけど、そういうことないようにね気をつけてください。11番分数です。ルート3分の2の2乗、2乗したら3分の2になる数、それを2乗したんですからこれはルートが外れて3分の2、こうなりますよね。12番もカッコの中にマイナス 0.2 入れて2乗しています。これ2乗したら 0.2 になる負の数ですから2乗しますからこの答えは 0.2、 こんな風に答えが出ること、計算ができることが分かります。今度は混合を使う使わないということで、ルートを使って書いてある数字でもルートを使わないで表せる場合がある、このことについてお話しします。13番のルート4、この数は2乗したら4になる正の数という意味ですよね。ですからルート4というのは2のことです。2を2乗したら4になりますよね。ですからルート4はルートを使わないで2と表すことができます。マイナスルート4は2乗したら4になる負の数ですから前のところと同じように考えてこちらはマイナス2、こう表せるんですね。14番のマイナスルート812乗したら81になる負の数、これはマイナス9ですね。ルート81、2乗したら81になる正の数の意味ですからこちらは9、こうなります。つまりルートを使った数字でもルートの中が何かの2乗になっていた場合はルートを使わないで表すことができると、こういうことです。では今度はその逆をやってみますね。15番の8、これをルートの中に入れると8を2乗すると64ですね。ですから8は2乗して64になる正の数、ルート64、こういうふうになります。同じようにマイナス8は2乗したら64になるんですけれど負の数ですから2乗したら64になる負の数ということでマイナスルート64、こう表せます。16番も同じように考えてマイナス10、これ2乗したら100になりますよね。
2乗したら100になる負の数ですから、マイナスルート100と、このようにルートの中に入れることができます。同じように10は2乗したら100になる正の数ですから、10はルート100と、こんな風に表せるんですね。今回は平方根についてお話しました。皆様、この動画役に立ったらぜひチャンネル登録の方もお願いします。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。